ホームに一列に並び、入ってくる新幹線を迎える、または見送る関係者の方々の姿を見たことがある人も多いと思います。最も有名なのは、到着の3分前から整列して新幹線を迎える清掃員たちでしょうか。あの方たちは、清掃会社鉄水の従業員さんで、時には、車両の清掃、トイレ掃除、ゴミ出し等の様々な仕事を、たったの7分間でこなさなくてはならないのだとか。その真心と迅速な仕事ぶりに、視察したフランスの国鉄総裁が、このサービスを我が国に輸出してほしいと口にしたという話もあるそうです。世界最先端の列車を陰で支える人々の姿に、多くの外国人が、称賛の声を上げています。